らご機嫌さん、あんたいつ死ぬの？ちょっと待てよ、おい。人に挨拶するのにいつ死ぬっていうような言の悪い挨拶があるか。だってこんなに不景気なんですもの、もう死んだ方がいいと思うわ。あたいも近いうちに死のうと思ってんの。どうしてやね、また。だってよく考えてごらんさ、はあ、第一、日本の女としては髪の毛ほど大切なものはないでしょ。いや、それは全くですな。昔から歌にもある通り。そんなに言うてやね。全くですな。日本の女性というものは昔からこの髪の毛が一番大切なもんで。その大事な黒髪をですね、はあはあ、むざむざ切ってカムジにして売って足にでも払おうかという不景気な婚に。あたいだってこうやってべんべんと伸ばしてるわけにはいかない、はあ、いつかは切らなくちゃならないかなと思って夜の根も寝ずに昼寝して考えちゃったのよ。アホらしい。つまらんこと夜の根も寝ずに昼寝して考えたって何にもならへんが。何にもなんないの。あれは不景気だからと言うて切るわけではない。なん当婚は全てこの外国の女性を真似て、あ、モダンガールという意味を持ってみなきっとん。あら、モダンガールってあんた偉そうに言うけど、モダンガールの意味を知っているの？言うてくだはんな。そのくらいのことは僕だって知っとるよ。あら、そう？モダンガールと言うたら、つまりこの時代の先端を走る女性のことをこれすなわちモダンガールというんだ。そういうこと言うから人に笑われるのよ。どうしてやね、また。モダンガールという意味はですね、はあ、もう処女でないってこと証明してんのよ。生意気なことを言うなよ、おい。モダンガールという意味はもう処女でないということが証明してある。そうよ。おまはんそんなことどこで分かったの？モダンガールという文字の中へ、はあ、なという字を一文字入れてごらんなさい。なという字を一文字入れたらどんなになります、ね、もう旦那ガールでしょ。もう旦那、アホらしいこと言うてくださんな。おまはんの言うてることシャレやないか。あら、シャレなの？当たり前や。でも断髪でも一人でいる気はいいけど、旦那持つと大変だわね。さあさあ、またこの旦那持つとどうして大変なの？ご婦人は旦那持てばそうことちょっと待てよ、おい。何？そのポテトフライは何や？お腹が大きくなるのよ。あれあれ？お腹が大きくなったらポテトフライ。そうよ。子供が生まれてお腹がペシャンコになったらカニフライってもんか。そんなのないわよ。そうかい？そのお腹が大きくなるまでに、ははっ、下毛が伸びてくれればいいけど、質も1年や半年では伸びてはくれない。それはどうも残髪した毛は1日や2日ではちょっと伸びんね。伸びないってて変なもんができんのよ。どんなものが出来上がるの？お腹は大きいわ、髪の毛は短いわってと。どうしても丘上がったカッパとタヌキの強盗した化け物みたいでしょ。いや、そうなると実際おもろいものが出来上がるな。あんたはそんなに笑うもんじゃないわ。なんでやね、またこのお化けみたいのが好きなんじゃない。アホらしい。誰がそういうつまらんものすっかいな。いつだってオペラ見に行ってるでしょ。言うてくれはんな。僕なんか貧困法制だよ。オペラなんか少しも行ったことないよ。嘘言いなさい。私が一番後ろの方で見てたら、一番前のところで一緒に見てたじゃないの。ああ、それでは僕がこの間ちょっと用事に行ったのを君に内緒で見られたんだね。そうすると幕が開きましたね。幕が開いたったね。幕が開く同時にそのお化けみたいのがゾーゾー出てきて、はは、髪の短いとこから判断してまるで幼稚園の子が遊戯やってるよ。なんでやね、また。またその歌が面白いですね。どんな歌やっておりました？砂漠に日が落ちて夜となる頃。当たり前じゃない。なんでやね。砂漠でなくたって日が落ちたらどこだって夜じゃない。そんなこと僕知らんがな。いや、だけどこのまだいい。そうかい。その歌やけど、その後の歌がまた面白かったわね。そうです。あの後の歌が良かったね。遠くから私は聞いたのやだ、はい、いつまたどこへ帰るやら。この歌はまたこのなんとなしにほがらかな歌ですな。何がほがらかなのか。なんでやね。じゃあこの歌どこ行くか知ってんの？そんなこと僕いちいち知らんがな。だからこんな情けな歌はないじゃないの。なんでやね、また。自分の行く先の定まらないような歌を歌って、はあ、あんた分かったか分からないか知らないけど、うん、汗かいて手叩いてたよ。余計なこと言うてくださんな。誰がそんなつまらん歌聞いて汗かいて手を打っとった。そうするとまた踊り子で出ましたね。踊り子が大勢ステージに現れたったね。今度はどうです？どうです？そう、活気を患ったの大きな足を出してね。そうよ。舞台をジタバタジタバタする、はあはあ、そうすると舞台は埃でムーモーとして、埃は一面に立ってくる。そこあんた顎はだるいんだかなんだか知らないけど。なんだい。電気のとこは顎へ乗せて、はあ、この埃は自分一人で敷き気だったのかして大きな口開いて見てたじゃないの。余計なことベラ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 しゃべくりないな。そうすると踊り子を踊りの間手に片足ふわーっとあげる。さあさあ、僕の見るところはそこだよ。そうでしょ。踊り子が踊る間手に片足あんをふわーっとあげる。あの辺はまた何とも言えんね。もっとも両足やらひっくり返ってやけど。どこでひっくり返しねえな。いや、片っぽ上げる同時にあんたの首は下がったでしょ。はあ、あれ何見てたの？いや、あれはつまり、はっきり言ったらいいんでしょ。いや、つまり何見てたのさ。いや、その何さ。あれやがな。あれあんたいくら見てもダメよ。なんでやね。あれみんなグロース履いてるんだから。いや、君そう言うけれどね、踊り子が大勢おる中にはたまには一人ぐらいはほころびの切れるやつができるからね。いやないかね。それはたまにはほこりの切れる人もいるけども、あれはパイ
てみんな予備は履いてんのよ。だから見ても無駄だとちょっと念のためにお断りしときますわ。アホらしい、余計な時は念のため入れねえな、また。